今日の目標、滑るフォームを意識して、疲れてきてもフォーム崩れないように意識して滑ります。はいよ。はい、今日の目標は、まあ最後の方ダッシュバタバタしないように頑張ります。はいよ。はい、今日の目標、コーナーで左足に乗る時間長くするようにします。はい、分かった。はい、今日の目標、しっかり感覚を大事に、いい調子の時に戻していきたいと思います。はい、頑張って。はい、今日の目標、離れても諦めないで頑張ります。おお、そうだよな、頑張れよ。はい、今日の目標、しっかりプッシュを抑えて全体で押せるようにします。はいよ、よし。はい、今日の目標、フォーム伸びきらないで、しっかりメリハリ、ダッシュ、しっかりフォーム固めて滑ります。はいよ、オッケー。しっかり開いてな、閉じないぞー。吸収。2.3 1.9 1.3 1.9 4回 2.5
0.9、3回。2回。0.6。ラスト。9.4。ぴったりつけよう、ぴったり。ついてこい。はいった。それ。一気に一気に一気に。最後まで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 。
インポジションセットガッゴー。いった。それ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 。